中学校の頃って林間学校ってありますよね。で僕この林間学校めちゃめちゃ楽しみで、中学1、2、3年生とね、1年ごとに林間学校楽しみにしてたんですけども、あれは2年目の林間学校の時の話です。当時東京タワーには浪人行館っていうのがありまして、で浪人行館の横っちょにはですね、不思議な散歩道って言ってお化け屋敷あったんですよ。でそのお化け屋敷でいろんなホラーグッズが売っててね、当時から僕そういう変なの好きだったんで骸骨のこういうフィギュアみたいなのがあったんですけど、フィギュアっていうかなんていうのかな、骸骨、スカルですよね。スカルの上の方にこのバネがついてて、でそのバネでビヨーンビヨーンってこうスプリングするんですよね。それ似たようなものありますけども、これに近いです。こんなものに近いです。これが骸骨で、このスプリングがついててビヨーンビヨーンって言って上から吊るすやつなんですよね。で当時ハロウィンとかなかったんでね、ハロウィン用とも書いてなかったんですけども、それね東京タワーに遊びに行った時買ったんですよ。でうちに吊るしてた。で、台所に最初吊るしてたらね、おふくろがってびっくりして、あんた何もんだとかね、早く部屋に持ってきなさいって言われて、で部屋にずっと飾ってたんですよ。でもその骸骨買ってきたからちょっとおかしい。うちの親戚体おかしくするし、うちの家計もちょっとおかしくなってるし、私もちょっと具合悪いしね、耳鳴りが止まんない。それでしか考えられないよ。それどっか戻してきてらっしゃいって言われたんで、骸骨のせいじゃないと思ってましたけども。で僕その骸骨をね、林間学校の時に持ってったんですよ。林間学校のじゃあ山の中にどっか放り投げようかなと思って、でみんなが寝静まった頃一人で山の方向かって、僕その平気でしたから、で投げちゃうのもちょっとあれなんでね、こうやって掘って、でその骸骨入れて、骸骨がなくなったと思った感じでね、いやすいませんねっつって、で林間学校帰ってきたんですよ。そしたらねピタッとやめまして、どんどん、バブル期だったもんですから、どんどんうちの景気が良くなってね、いいこと尽くしになってきまして、なんかやっぱり疫病神というか変なの持ってたのかなって僕その時思ったんですけれども、ホラーファンですからね、大人になってから30歳ぐらいの時に標本の骸骨ってあるじゃないですか、理科の実験室に置くようなやつ、ああいうのが好きで、あれ等身大買ったんですよ。でそれ買ってからいろいろおかしい、体の具合がちょっとよくなくなってきまして、で周り親父もおふくろもバタバタとなくなっちゃったんですよ。で親戚も具合悪くなっちゃったり、兄貴もちょっとおかしくなっちゃったり、もうろくなことがない。こんな続くのおかしいと思って、骸骨は俺にとっちゃやばいのかなと思ってて、でその日もね夜遅くまで働いてたんで、ガチャガチャって家バーって帰ってバタンって閉めて、で帰ったら林間学校で埋めたやつね、あれが俺の部屋吊るされてるんですよ。でどんどんこう顔が真正面向いて俺のとこで止まったんですよ。でその瞬間倒れちゃいまして、ではって目覚めたらその骸骨ないんですよね。で相変わらず標本みたいな骸骨ありますけど、ちょっと俺何だったんだろう昨日、目覚めたの朝だったんでね、あんまり怖くはなかったんですけども、あの時はちょっと失神しちゃってね、失神したのか疲れて寝ちゃったのか分かんないですけども、催眠術みたいな感じでこうヒューってきたもんだから、もう寝ちゃったのかな。いやでも明らかにあいついたよなと思って、それがすごく嫌でね、やっぱり骸骨ってちょっとおかしいのかな俺にとってはと思って、その標本もオークションかけて売りましたけども、それ以来ね僕の仕事も安定してきたり、いい仕事が入ってきたりしてね、運気がちょっと良くなりまして、僕にとってその骸骨っていうのはやっぱ良くないのかなと。で未だに骸骨に関係するものは買わないんですけど、ホラーファンですからね、骸骨フィギュアみたいなのは買わないんですが、ポスターとか貼ってても大丈夫なんですけどね、なぜかこのフィギュアだとろくなことがない。で今ちょっとちらっとお見せしましたよね、ハロウィーンの時に買ったこいつ。俺こいつちょっと怖いんですよ。で吊る下げてないんですよ。こうやって顔を後ろにして吊るしてるんですよ。じゃあ捨てればいいじゃんって言われたんですよ、友達にね。いやいや捨てられないんですよ。なんか捨てるとなんかやばいって思っちゃってるんですよ。でどうにもなんない。これどうすればいいですか？皆さんちょっと教えていただけますか？これ近づけたら今グワーってなんか来た。やっぱこれちょっとおかしいんですよ。だもんでずっとこの逆さにして反対にしてね、顔を見えないようにして吊るしてありますけども、人形人型って言いますよね。何か入ってきちゃうんじゃないかなって私はそう思ってるんですよね。でこいつにもなんか邪悪なものが
入ってきてるような気配を感じるんですよ。これ遊園非常階段で結構いろんな階段を話させていただきましたけれども、3人目っていうのを話しましたよね。必ず偶然会う人は3人僕は会うんだよっていう話をしたと思うんですけども、お話の中で、ちょっとネタバレにはなっちゃいますが、最後出てきた顔のえぐれたやつね。えぐれたやつが、この間、現れたんですよ。こいつ吊るしてる横っちょに。皆さんも人型気をつけてくださいね。そういう話でした。高評価、チャンネル登録、ぜひよろしくお願いします。本日も最後まで聞いてくださってありがとうちゃんでした。また次回お会いしましょう。ゆうやみ。